時は安土桃山時代、元亀4年1573年に2度も織田信長に対し挙兵した室町幕府将軍足利義昭であったが、あっさり敗れ京を追放となった。その後各地を亡命した後、中国地方の大名毛利輝元の庇護下となると、再び上洛するべく反信長の動きを始める。毛利軍の後ろ盾のもと、沖田氏、山梨、畑野氏の参画を得ると、ついには越後の龍子と上杉謙信をも味方につけ、第三次信長包囲網は発動した。謙信や畿内周辺の大名が反信長に動く、この流れを好機と捉えたのが戦国の共有と言われた松永久秀であった。久秀は信長が台頭する以前より畿内に幅を利かせる戦国武将であったが、三好三人衆との対立から信長に近づき、その後大和一国の支配を任せられていた。しかしそれに不満な久秀は武田信玄の反信長の動きに便乗し、反旗を翻すも義昭が負けると久秀も降伏。織田家に帰属は許されたが、一城主の身分となっていた。68歳を迎えた天正5年、もう次はないと腹を決めた老将は、最後の花を咲かせるべく立ち上がった。久道、石木山への兵糧搬出はどうなっておる？父上、天王寺砦に蓄えておいた分は本日すべて輸送隊が砦を出立いたした。うむ、上々じゃ。しかしこれではまたも信長を裏切る行為にみなされあするぞ。その通りじゃ。またも裏切り、将軍に味方することに決めた。な、何故？わしはそもそも三好三人衆を排除し、畿内でのわしの権力が戻りさえすればよかったのじゃ。それゆえ足利義昭様を将軍にするため、尾張や美濃で力をつけ始めた信長を招き入れ、上洛を成し遂げさせたのじゃ。そうでしたな。わしがいなければ守備よく上洛できたかどうかはわからぬ。つまり今の信長はわしあってのものじゃ。それがどうじゃ、殿下父母の名のもと将軍をないがしろにやりたい放題。挙句の果てには将軍を京から追放し、幕府すら滅ぼし、新たな国を作ろうと躍起じゃ。確かにすでに室町幕府の権威は地に落ち、堺をはじめ流通網を支配する織田家が新たな国を作るのは時間の問題なのやもしれませぬ。わしが求める国は信長の国ではない。しかし謀反を起こしては次こそ許されることはありませぬ。すでに守護職は取り上げられ、あの憎き筒井純慶が引き継ぎ、わしが丹精込めて築いた多聞山城が破却された。破却になったのですか？わしのことが嫌いな純慶じゃからな、見せしめにコンパニ人にしたのじゃろう。すでに国高は以前の半分以下、許されたとて信長家臣では身動きも取れぬ。しかし地理山上に籠城したとて長くは持ちませぬ。その通りじゃ。市場の片岡城も含め8000の兵が籠城できて1年。この1年で織田が来ないから撤退するであろうか？うむ、わしはどこぞの無能な家老と違い、ぼーっと本願寺を包囲しておったのではないぞ。常に将軍義昭様への密使派遣や越後の上杉謙信からも上洛に向けて時期を見ての内応打診も受けておる。現在上杉軍は北陸から畿内に向けて軍神のごとき進軍を開始しておる。信長は柴田勝家率いる北陸軍だけでは手に負えないと判断し、羽柴秀吉、三輪長秀、滝川一益など大宮伊勢の軍勢を援軍に差し向けたゆえ、この機内には織田主力を動員できる状態じゃ。昨年の木津川口で毛利水軍に完敗した織田水軍に大阪湾を制することは不可能な状況。制海権を持つ毛利からの補給を受ける石山本願寺の一向衆は息を吹き返し始めておる。そこに備前の浮田、田島の山名、播磨の別所、丹波の赤井が続々と将軍からのご内省を受け放棄。さらには東の武田氏、そして北条氏までも包囲網に参画を決めたと聞く。まさに最大級の信長包囲網がなったということじゃ。わしもこの時風に乗り、織田沖縄より排除し、将軍義昭様を再び上洛されるよう尽力すれば、畿内でのわしの発言力も復活じゃ。父上、良き策にございます。筒井純慶の上からの物言いは我慢ならんかったので、すぐにも筒井城を攻め潰してしまいましょうぞ。久道、焦ってない。まずは、市議山上で、
籠城の支度が整い次第、この天王寺砦を焼き払い、反信長の呪しとするぞ。はは。松永久秀は、大和の守護だった5年前、武田信玄が信長包囲網に参画し、清浄作戦を始めた時に、信長への一度目の謀反を起こしていた。しかし、武田信玄は病死。旗振りの将軍、足利義昭も信長に敗れ、京を追われてしまったため、松永久秀は即座に降伏し、織田家への帰属を許されていた。信長の許しを得、命は助かったものの、謀反の代償は大きく、守護職は剥奪、人質や家宝も取られ、久秀の力は衰退の一途であった。信長に従っていても、復権は見込めないと判断した久秀は、上杉謙信が上洛に立ち上がったことを好機と捉え、二度目の謀反に動くのであった。佐久間様、一大事だ。明智殿、急になんじゃ。酒を飲まれてますな。本願寺の方位が退屈よやな。砦内で飲むは家臣に心よく思われませぬ。屋敷に戻ってからにしなされと何度も。わかったわかった。して一大事とは何じゃ。この天王寺砦を守る松永久秀殿が謀反を起こした。何じゃと。久秀隊は天王寺砦を破壊した後、漁場の信義山頂に戻り籠城するつもりじゃ。佐久間様、大阪湾に大量の毛利水軍と村上水軍が現れた。何じゃと。久秀は毛利とも通じており、天王寺砦を破壊する頃合いを見て石山本願寺への補給を開始するつもりなのであろう。佐久間様、いかがなさいますか。いかがすればよい。佐久間様、あなたがここの軍艦ですぞ。む、酔っておるでの判断能力かの。もうよい。藤高殿は急ぎ無駄城の荒木村重殿に会い、大阪湾からの毛利の上陸を阻止すべく動いてほしい。かしこまった、行ってまいる。佐助、おるか。おう、十名。急ぎ安土の信長様にこのことを知らせてまいれ。わかったぜ。佐久間様、それがしは大和の筒井純慶殿のもとに向かいまする。本願寺門徒衆がこの木に打って出てくる可能性もあります。方位だけは引き続き頼みます。ごめん。ではごめん。信長、十兵衛からの伝言だ。なんだと。まだ何も言っていない。ね、あるな。尺が長くなるでの。父上、これより加賀に向け進軍いたします。その前のご挨拶に参上いたしました。おう、信忠、ちょうど良いところに来た。母、何か起きましたか。松永久秀が、またもわしを裏切り、大和の死に山上にこもったとのことじゃ。またも。上杉の進軍も心配じゃが、木津川口で惨敗したばかりの機内織田軍の士気を、これ以上下げるわけにはいかぬ。信忠隊は、急ぎ、大和の筒井城に向かい、筒井純慶と合流し、死に山上の方位に向かえ。城の攻略ではなく、方位でよろしいので。久秀は殺しに惜しい。今日や堺での交渉ごとに奴の力はまだまだ使える。ここは交渉から入る。何ともならぬと判断した時は城攻めを命ずるゆえ、その準備を進めておくのじゃ。かしこまりました。では我が軍は大和へ向かいます。信忠、頼んだぞ。佐助、なんだ。再び摂津に戻り、堺の大官松井雄官に久秀を説得するよう依頼してまいれ。わかったぜ。二度目となる松永久秀の謀反を安土城で聞いた信長は、これまでの功績、そして機内での政局を考慮し、またも譲歩する選択をする。その交渉役として、堺の大官、松井雄官が大和の国の信義山城に向かった。松井殿、遠路、ご苦労にござった。久秀殿、今の待遇では、不満なのはわしもようわかる。待遇だけの問題ではない。受けが支配する国を目指す信長のやり方ではこの国の秩序は保たれん。ここは将軍の最上落を果たすべく、威力ながらもその勢力に味方することにしたのじゃ。そこまでせかぬでもよかろう。反織田が一枚岩とならねば将軍の上落はなせぬ。今少し動向を見てからの判断でも遅くはない。今なら信長様も許されると申しておられる。高か邪気を献上すれば。ははは、あの信長もわしには甘いもう。それだけ切羽詰まっている証拠じゃろうがな。松井殿、こたびのわしの行動はそのようなぬるい覚悟での反旗ではない。そういえば信長はこの平雲釜を所望しておったな。それじゃその古典妙平雲を献上すれば間違いなく許される。
それどころか国高も上げてもらえ。バカを申せ。信長にこれ以上茶器は譲れぬわ。欲しければ力ずくで取りに参られよと伝えてくれ。これ以上の殺生は無用にございますな。うむ、松井殿とは義明様が将軍になられた頃よりの仲であったこの商いを奉上いただいた恩もあり、まこと心苦しい限りじゃ。仕方あるまい。ではここで。信長。おう、サスケ。何、平雲釜は出さぬと申したか。まだ一言も話していない。言わぬでも顔に書いてある。橋場筑前の上秀吉、切腹覚悟で参りました。なるほど、長浜城本丸櫓を知人の番していただき、琵琶湖を眺めながら感服したいと。秀吉、思ってもないことを口にするでない。そちが権六と喧嘩し無断で部隊を引き上げた話は聞いておる。それとて松永久秀謀反の知らせを受けての行動であろう。さすが信長様、おいらの考えはお見通しでございますが。たわけ。すみませぬ、やはり知人でしょうか。たわけと申したわ。わしに下心ないことを示すため長浜城の金銀や兵糧米を放出したらしいの。そんなことをしたら次の戦に向け動けぬではないか。はは、証は残ってございます。ご安心くだされ。いくらかわしの軍資金をあてがう上、秀吉隊は急げ大和の筒井城に向かい、筒井純慶や嫡男信忠と合流し、松永久秀のこもる信義山城を攻略せよ。松永様を撃てと。うむ、交渉決裂となったでな。二度も足を裏切り斜面をも蹴った。ここまでわしの顔に泥を塗るやつは絶対に許さぬ。致し方ございませぬな。では橋場隊、急ぎ大和へ向かいまする。頼むぞ。それから間もなく加賀の国で手取川の戦いが起き、柴田勝家率いる織田北陸軍は上杉謙信に大敗した。御詰めとして援軍に入っていた丹羽長秀隊は信長の命で北陸軍を離れ、秀吉同様に大和へ向かうことになった。その頃筒井城には筒井純慶、明智光秀、細川藤孝に援軍の織田信忠隊も加わり、総勢3万を超える軍勢が集結していた。純慶殿、我が美濃州ただいま参陣いたした。信忠様、お待ちしておりました。松永久秀は父の斜面を蹴ったとのことじゃな。その通りにございます。ゆえ奴には滅亡しか残された道はございませぬ。ははは、憎しみが顔にあふれておるぞ。宿敵にございますからな。先ほど加賀で織田北陸軍が上杉軍に大敗したと聞きました。摂津や河内でも少々動きが出ておりまする。うむ、信義山城攻略に時はかけられぬな。信忠様、羽柴秀吉隊、三輪長秀隊もこちらに援軍として向かっているとのことです。うむ、となるとこちらは総勢4万は超えるか。はい、そして敵は8000兵ほどかと思われます。この信義山城に松永久秀、久通親子がこもり、地上の片岡城にも数千はいるとのこと。どちらも落とさねばなるまい。そうですな、こたびの策はこうなっております。まずこの法隆寺まで進軍し本陣を構えます。その後2部隊に分かれ、信忠様を大将とする2万5000の部隊は信義山城に向かい、援軍を出せぬように本位をお願いします。別動隊は筒井純慶殿を軍艦に、細川隊、明智隊計7000とし、片岡城の攻略に向かいます。片岡城落城後は本隊に合流し、三輪隊、橋場隊の援軍が到着次第総攻めを開始する流れとなります。石山の県女や毛利に援軍を要請する可能性があるのでは。昨年の天王寺砦での戦いで我らに負けた本南寺は援軍として門徒衆を派遣することがしないでしょう。毛利軍も摂津や河内の織田兵を蹴散らし大和まで進軍するは厳しいと思われます。よし、ここは一気に町長を攻め滅ぼし、北陸軍の敗退で下がっておる士気を回復させるぞ。明日早朝に法隆寺へ向け進軍とする。皆の者、支度に入るのじゃ。天正5年1577年10月、織田軍は水城を立つと4キロほど西にある法隆寺に入り本陣を置き、その日のうちに水準家率いる別動隊が片岡城へ向け進軍を開始した。父上、いよいよ織田軍が向かってきましたぞ。来たか。織田軍は3万ほど、二手に分かれ、この信義山城と片岡城を同時に攻める策のようだ。片
片岡城主の蛇な勝政なら簡単には落とされない。この城にも武器弾薬が豊富にある。数万で攻めてこようが、この山城は簡単には攻略できぬわ。打って出まするか。うむ、頃合いを見て動くぞ。承知。片岡城に到着した小田別動隊は三方向から城攻めを開始する。行きません王道じゃ、小さい城ゆえ一気に攻め落とすぞ。かかれ。片岡城を守る海老名勝政も必死に防戦するが、短期攻略を目指す織田軍の総攻めに海老名勝政を含む多くの城兵が討ち死にとなり、まもなく片岡城は落城となった。その頃織田信忠率いる本隊は四季三城の包囲を完成させていた。信忠様、別動隊が片岡城を陥落させたとのことです。おう、早いの。この軍なら四季三城攻略も楽勝であろう。久道、敵は油断しており野衆を仕掛けるぞ。はは。片岡城が落ちたことで気が緩んだ織田軍の隙を松永久秀は見逃さなかった。深夜に城から撃って出た松永隊が織田の各陣に攻めかかる。何、野衆か。いかん、急ぎ坊屋に入る。撃って出た松永隊2000は数時間織田の陣をかき乱し、数百の織田兵を撃つとすぐに城に引き上げていった。日が明け、織田別動隊が本隊と合流した。信忠様、野衆を受けたとのことですが大丈夫にございますか。うむ、わしは大丈夫じゃ。奇襲は松永の得意とする戦法、やつはこちらの守りの弱いところをどんどんついてくる。援軍が到着する前に力攻めを始めるしかないか。うむ、こちらの被害も多く出ようが兵数に物を言わせ攻め落とすべきじゃ。では明日より総攻めを開始する。各隊は夜襲に備え交代で仮眠を取るのじゃ。いつでも鉄砲は放てるようにしておき、かがり火は数を増やし消えぬように巡回も忘れるな。翌10月5日織田軍による四季三城攻めが開始された。3万ほどの織田軍が三方向から四季三城の城門に攻めかかる。よし来たな、鉄砲隊、弓隊、打ちかけよ。弓隊は門周辺の敵兵に向けかけるのじゃ。前衛は盾で防ぎ、土隊を前進させよ。細い山道と小さな帯狂わを複数持たせる構造の四季三城は、門を突破しても一度に攻め込めず、左右から守備兵に攻撃を受けることになり、多くの織田兵が打ち取られていき、攻略は難航した。それでも橋場隊、丹羽隊も合流し、数で勝る織田軍の持久戦に松永久秀は徐々に追い詰められていく。織田兵もしぶといの。敵には筒井純慶がおりますからな。やつは一人では何もできぬくせに我が軍のごとき顔をしておるのであろう。しかしこのままではいずれ本丸まで来ますぞ。うむ、源氏殿に援軍を求めるか。今も佐久間信盛率いる包囲隊が石山本願寺を囲っておりまする。さすがに難しいのでは。石山からでは厳しいが、浄土真宗の寺院からなら望みはある。使者はサスケ、おるか。サスケは織田の忍びですぞ。呼べば来るかと試したが、さすがに無理か。久秀様、それがしが援軍要請の使者として行ってまいりまする。牛久か、そなたならこの難しい交渉もこなせるやもしれぬな。よし、道に抜ける隠し道を使い施設へ向かえ。織田兵に見つからずに石山に入る源氏様にお会いし、わずかでも良いで援軍を頼むと。はは、早速向かいまする。措置にかかっておる、頼むぞ。このままでは持久戦を戦いきれないと判断した松永久秀は、石山本願寺の権利に援軍を求めるべく森尾椎佐を使者として向かわせた。西に向かって山を降りた森尾椎佐であったが、何を思ったか突如織田陣営に進路を変えた。筒井純慶様にお会いしたいと申す者が陣に来ております。名は何と申しておった。森義久だと。おう、義久か、懐かしいなよ。すぐに通せ。は。純慶様、ご無沙汰しております。今は松永家家臣森義久でございます。危険を冒してまでここに来たということは。はい、石山への援軍要請の使者として使用で、その足で昔の主である純慶様に会うためなかりこした次第。松永久秀を裏切ると申すのだな。さよう。それがしに鉄砲隊200兵を預けていただけないでしょうか。その者と四季三城に戻り、翌早朝
城内に火を放ち、城門を開け、織田隊を引き入れまする。おう、悪くない。この者を信用してよいのか。義久は、大和に松永久秀が来るまでは、わしの家臣だったのじゃ。間もなく、筒井家が大和を追われることとなり、松永に拾われたという流れよ。純慶様によくしていただいた恩を返すのが、まさにこの時。必ずや成功させまする。このままでは、織田の犠牲も増えるばかり。しかも城を落とすには、まだまだ日がかかってしまう。ここは、義久の策にかけてみようぞ。わかった。では、信忠様には、わしから伝えておくれ。純慶殿は、200兵の準備を頼む。わかった。10月の9日、筒井純慶より鉄砲隊200を預かった森義久は、何食わぬ顔で四季三条に戻った。義久、援軍要請は成功したとのことでな。はい。すぐには兵を動かせぬとのことで、まずは鉄砲隊200を援軍として預かってまいりました。ようやった。これで城兵の士気も上がるぞ。では守備に戻りまする。こうして森義久と織田の200兵は松永兵として城内の各地に忍び込むことに成功した。日が変わった10月の10日早朝、森義久は約束通りの動きを開始した。櫓に火を放て、そして門兵に向け鉄砲を食らわすのじゃ。矢倉が燃える煙と鉄砲の音を合図に、各地に忍び込んだ織田兵が門を開け出した。よし、門を開くぞ。全軍突撃じゃ。内応の合図で筒井隊、明智隊、細川隊が一斉に城に攻めかけた。一瞬の出来事に城内の松永兵は何が起きてるか分からず混乱状態となった。何事じゃ。父上、大変です。森義久が敵に内応したようで、各車の門を開け、櫓には火を放っておる。そう、あの200兵は織田兵だったか。本丸だけは死守するぞ。はは、門は使えぬよう全て破壊せよ。敵兵は混乱しておる。逃げる兵は追わず本丸を目指すのじゃ。続々と攻め上る織田軍の勢いに松永の兵は次々討ち取られ、本丸が落ちるのも時間の問題となった。久道、ここまでのようじゃ。そなたは石の水の手より摂津へ逃げ延びる。落ち延びてまで生きるのは死ぬより苦しい。ここは武士として散るまで。よくぞ申した。では父上、さらば。今日は10月10日か。大仏が燃えた日も同日であったか。この茶釜ももはや必要ないな。信長が欲していた古天明平雲をはじめとする茶器類をすべて破壊した松永久秀は、天守櫓を出ると織田兵の中に飛び込んだ。あれは松永親子だ。首を取れ。この68年波乱万丈であったぞ。我が人生悔いなし。森義久の反乱からわずか数時間、信長を裏切った松永久秀は家臣の裏切りによってこの世を去ることになった。松永親子を討ち取りましたぞ。うむ、この瞬間をわしはどれだけ待っておったか。さっさ、本陣におられる信忠様にも勝利の声をお聞かせしましょうぞ。わしがやってよいのか。無論、ここでは純慶殿が大将じゃ。うむ、皆の者よう戦った。二度も信長様を裏切った上優松永久秀はもういない。この勝利は大きい勝ち時じゃ。戦国時代の恐雄と呼ばれる松永久秀は、天正5年1577年10月の10日、68歳でこの世を去った。ちょうど10年前のこの日は、三好三人衆と争った東大寺大仏殿の戦いが起きた日で、久秀が大仏を燃やしたとも伝わることから、四季三条の炎上は大仏様の天罰だとも語られるようになった。9月下旬に手取川の戦いで敗れた織田軍であったが、この戦いの勝利で士気が高まり、上杉謙信が亡くなると、信長は畿内周辺の敵対勢力への対応を強めていく動きに出る。羽柴秀吉を総大将とする中国軍、明智光秀を総大将とする丹波軍を差し向けるなど、信長包囲網に参画する勢力の本格的な排除が始まる。ここまでご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンとチャンネル登録もぜひお願いいたします。
それではまた別の戦場でお会いしましょう。雪村でした。